チャオ、あっちゃんです。今日はね、ゆるっと日曜日っていうことでね、9月の29日日曜日、お昼ご飯食べてゆるっと過ごしとってね、この前ね、食べようと思って買ってきて、晩ご飯のデザートに食べて、みんな食べてね、なんてね、食べられへんかってね、置いたって食べます。どこで買ったかな、これ、ね、安いダムかな、どっかで買った安いどら焼きやねんけどね、どら焼き、じゃあいただきます。寒いけど、はい、いただきます。うん、うん、美味しいね、これね、さらに美味しくするのにね、この中にね、塩をね、入れたろうと思ってね、なんか手かけちゃくちゃないですよ、ね、こう剥いて、ここにね、塩こう、塩あんまりやりすぎるとね、しょっぱくなるので、ね、パラパラとで、手でどうだろうか、よいしょ、塩をね、パラパラと振ってね、で、そこにね、バターを、ね、バターをのせる。これ、うちのバターはね、なんで塩をのせたかって言ったら、無塩バターやね、無塩バターやから、塩足さんとね、コクが出えへんのよ。では、いただきますね。塩はもちろん海水天日塩、でバターは、四つ葉バター。ではいただきます。うん。うまっ。あのね、めちゃくちゃ美味しくなった。バターたっぷり。日吉製菓、島根県出雲やってね、出雲か、出雲大社みたいね。まっちゃうね、冷蔵庫から出してちょっと常温にして置いてあって、ほんのりとろっとなるでしょ、うまい。うん、このバターのないところ、塩とあんこだけのこのバター、塩がね、あんこの甘みを引き立ててくれて、めっちゃ美味しい。うまいね、うまい。晩ご飯の後に食べようと思っておいたって、お腹いっぱい食べられへん。その日は、だから晩ご飯の後スイーツなかった。でもね、昼間にアイス食べながら1日2スイーツはちゃんとしてんねん。2スイーツとか3スイーツになるんだけどね。やっぱりもん食べるとね、幸せな気分になれる。甘いな。バター2つ入れたけど、1個がね、2.5g ぐらいなのかな。ちょっとちっちゃめに打ち切ってあるから、料理するのにね。ガイドがついてて、包丁入れると、ええ大きさに切れる。大体ね、2.5 か 3g ぐらいになる。料理も使いやすいしね、2つぐらい入れるのもいいし。
味しい。うん、あんバターってめちゃくちゃ美味しいね。うん、ね、こういうスイーツってな、心の栄養。もう今日はね、日曜日でね、ゆるっと過ごそうと思って、動画をね、ちょっとすぐ撮ったんや。で、今、2時半。まあ、もうちょっとしたら3時ぐらいになるから、3時ぐらいまでには切り上げて、今日はね、運転でもうないね。だから、ね、またなんか映画見ようかなと思ってね。ね、うん、なんていうの、風たちねったっけ、名前忘れたけど、風に憧れての歌の映画、あれみたいなのってけどね、アマゾンプライムにないのよ。レンタルにもないのよ。アマゾンジブリないのかな。ジブリ見かけへんよな。ジブリのね、映画はないね。やっぱりね、アマゾンプライムじゃないのかな。ちょっと全部買っていこうね。DVD ね、 DVD は売ってる、でも Amazon プライムにはなさそうやね。ね、ないもん追っかけてもしゃあないんでね。また今度どっかレンタルビデオ借りてくるかな、ね、見たいなと思うんだけどね。もしかしたらね、どこかであるかもわからんし、ちょっと考えよう。で、なんかね、Amazon ビデオで面白いもの探してね、見ようかなと思ってね。で、まあ、甘いもの食べてね、楽しくね。で、昨日は、あれみたいな、この世界の片隅にっていう映画ね。で、何見ようかね。なんか、っていうのがないのよ。じゃあ大概見たいなと思います。見てしまうからね。あの花が咲く丘で君とまた出会えたらって、なんかもうちょっと気になるな。なんかもう戦争系の映画を最近ちょっと見てしまうので、ね、だから、ちょっとなんか考えようかな。まあ、この後ね、ゆるっと映画を見る。の前に、もうちょっと動画作らないからね。あと数本撮らんと、作っとかんとね、明日の一日分がないからね。まあ、明日の分を作って、ね、ゆるっと、今日は過ごしましょうかいね、と思ってんだよね。ということで、今日のあっちゃんのおやつタイム。おやつタイムは、あんバターどら焼きを食べました。バターを入れるとさらに美味しくなりました。ごちそうさまでした。ということで、今日のあちゃんのスイーツタイム良かったよと思ってくれたら、高評価、応援、コメント、チャンネル登録よろしくね。ではまたね。バイバイ。前髪めっちゃ分かれてんな。